こんにちは、ゆっくり雑談の時間だよ。25年を経て、ついに奇跡の真相が明らかになったわね。いろんな予想があったけど、どうなったのか。単行本勢の方はしばらくお預けだぜ。昨夜は SNS でも盛り上がっていたし、みんな感動をシェアしたくてたまらないみたいだわ。とはいうものの、ネタバレは避けたいところ。例によって今月も注意して周辺の話題に触れるぜ。それでもいいよって人は、ゆっくりしていってね。奇跡の真相が明らかになった。とはいえ、奇跡の本番はここからよね。予想通り、あるいは予想が外れた人もいるだろうけど、その裏にある隠された思いまでは触れていないんじゃないかな。SNS とか動画のコメントを見る限りでも、そうね。そして来月から本番が始まる。派手な展開が期待できるな。正直ネタバレ全開で話したいことがいっぱいなんだが、ここでは自重しよう。そうね、思い入れが深い人にとっては本当に感動ものの展開よ。それと、忘れないうちに広めておこう。新刊の発売日が決定した。5月9日だ。じゃあ、デコース対応が読めるのはもうすぐね。でも進行中の44分間の奇跡は、残念ながら収録されない。20巻に入るとのこと。単行本派の人は、あと3年くらい待つしかないな。ああ、これ19巻読んだ人は絶対その先も読みたくなるわよ。本当にな、毎月連載が続いているこの安心感、長年の読者にとっては最高の環境だよな。で、19巻のカドスト限定グッズなんだけど、これもまだ全部が明らかになっていない。ダッカスの新しいポーズのアクスタとリバーシブルシャツ、エストの缶バッジ、これに謎ポストカードが3枚つくようだ。多分新イラストなんでしょ、これ。だからギリギリまで伏せているのだと思うわ。黒騎士ヨーンの立ち絵とか、黒いエストとか、そんな感じがするぜ。こういうアクスタとか缶バッジみたいなグッズってわかるんだけど、衣類のクオリティってどうなのかしら？いわゆるプリント T シャツじゃなくてワークシャツでしょ、これ。ペラペラだったらがっかりだわ。リバーシブルだしペラペラっていうのはないんじゃないか？どこと契約して縫製してもらっているかによるのだろうけど。まあブランドとか聞いてもわからないけどね。ウプ主はファッションに疎いからな。もっぱらユニクロとワークマンとモンベルで回しているぜ。正直、スーツ以外はこれで十分だと思うけん。緩和9大、それで少し今月の展開の周辺の話をしたいのだが、いいわよ。この奇跡、神になった牧師の心残りの生産のためなんだけど、心残りがあったのは牧師だけじゃなかったんだなって思うよな。そうよね、ちょっと前に長野先生のアカウントで11巻を読み直してっていうのがあったけど、まさにそれ。これ以上は言えないよな。ニュータイプの公式情報でもあらすじを紹介しちゃってるから引用するとネタバレになってしまうぜ。それと、一つ疑問が残っているんだよ。何？カレンが言っていたとあるモーターヘッドの名前を覚えているというもの。それを修正すると44分間の奇跡に影響があるということ。これ、世界改変を完成させるためにモーターヘッドの名前を忘れさせると44分間の奇跡がうまくいかなくなるってことだよな。そうね、とある人物がモーターヘッドの名前を覚えていないと44分間の奇跡が成立しないっていう風に理解できるわ。だから修正はしないまま。とある人物は修正後の世界でも、とあるモーターヘッドの名前を覚えている状態のままになった。44分間の奇跡と関わりがあるということで、アウクソーは壊れていない、シュペルターの名前を覚えているのでは、って予想をしたぜ。そうそう、だからこの時に限って44分間だけ GTM でムザンバラからモーターヘッドシュペルターに戻るのではって予想もしたわ。世界改変はモーターヘッドと GTM の入れ替わりがメインで人物と関係性は維持されているからな。いかにもありそうな展開なんだけど、これ、どうなるのかしら？現状だとどういう風にこの伏線が回収されるかわからないが、一つアイデアがある。でもネタバレだから限定で話すぜ。あるんだ、予想が。意外ね。結構自信あるぜ。今月号を読んだ人ならなるほどって思ってもらえるはず。へえ、シュペルターがいつ出てくるのかしらね。ここでは言えないが、答え合わせは近い。多分来月にはわかるだろうぜ。何しろ一世一代の大仕事で時間がないのだから。あ、それ、ネタバレよ。おっと、口が滑った。本当は喋りたくて仕方がないんだぜ。それと、もう一つ気になるのだけど、本来の奇跡が起きなかった場合も年表の内容は変わらないわよね。その場合は一体どうなっていたのかしら？多分起きたことは変わらないんだ。影響が少ないってアマテラス大神が言っているから。だから今月の展開から、キャラの静止はそのままに奇跡を取り除いた展開になっていたはずだぜ。だから彼の代わりを彼女がした世界線だ。ネタバレだから具体名は出せないが。じゃあマキシは？ああ、気になっていたのはマキシの構成か。構成してもしなくても、ファーンドームの西王になるのは確定だ。マキシはスタンと優勢攻防戦で戦死して、対価宇宙に飛ばされて、その後に神になる。ここは動かない。
だから牧師が構成するか否かは巨大な年表の流れ、神の視点からはどうでもいいってことなんだろうな。そうなのかしら。あるいは牧師は必ず、あるタイミングで構成するのが決まっているのかもしれない。でもなんだか16巻の口ぶりだと44分間の奇跡があったのを前提にして話しているじゃない。神は高次元の存在で3次元に生きる我々と違って時間を超えているから、過去も未来も同じ。自由に行き来できる存在なんだよ。どういうこと？もっと半径50センチくらいの例えで話して。例えば小説があるだろ。小説ってどこから読んでもいいよな。当たり前でしょ。どこから読んでも展開は変わらないよな。そうだけど、それで？だから小説の一シーンの登場人物や展開を書き換えても、その後の展開と齟齬がない形であれば問題ない。大きく変えると矛盾が生じて、未来の展開まで変わってしまうけど、そうならなければいいというわけ。例えば、本来はミースが命を落とす、という展開だったら、それを書き換えるとその後のミースの行動が未来にも大きな影響を与えてしまうだろ？そうならない範囲で、ごく短い時間だけ書き換えが許されているんだ。それが44分間。SF 的に言うとバタフライ効果を起こさない範囲に限っての書き換え。バタフライ効果っていうのは、ブラジルでの蝶の羽ばたきがアメリカでハリケーンを起こすっていう例えで知られていて、初期値が少し変わっただけで無関係と思われているほど離れた出力値がガラッと変わってしまうことだぜ。つまり44分間の奇跡は、56億年にわたる年表における44分間だけのリライと猶予時間と言ってもいいだろう。確かに56億年に対して44分間だったら、ほんのわずかな時間よね。本当はそれも許されないのだろうけど、だからこその奇跡なんだろう。へえ、じゃあここから起きることも44分間だけは改変前の年表には書かれていなかったことなのね。そう、だから時間がない。じゃあ、制限時間が過ぎたらどうなっちゃうのかしら。もちろん奇跡は失われる。でも結果は残る。結果って？1死2の問題は奇跡があってもなくても変わらないだろうから、主に関係者の精神面への影響が大きいと考えられる。あ、それで心残りが清算されるのね。そう未熟だった牧師が母と母であった方々への、それは明らかに牧師を受胎したアウクソーとその子宮を使って出産したミースのことよね。それは言うまでもないな。他にも色々あるがこれ以上話していると、どんどん喋りたくなってしまう。今月の展開は、どこかで画像のキャプチャーを見たり、ネタバレを踏んだりすると台無しになってしまう。だから、気になって仕方ない、という方は、本誌を手に取った方がいいと思うぜ。本当にそうね。できれば先月分から読んでほしいけど、それは漫画喫茶にでも行くしかないかしら。漫画喫茶は漫画雑誌を置いてくれているところも多いけど、先月分があるのは稀だろうな。そうかしら、そうかも。じゃあ国会図書館？それを言ったらおしまいだぜ。大抵の本を読めるからな。もっとも、ウプ主は虚無戦記が修理中で全巻履修できなかったけどな。それは例外中の例外でしょ。運が悪かったわね。さて、とりあえず今月はこんなところでおしまいにするぜ。語りたくてたまらないネタバレはいつも通りメンバーシップ限定で。この機会にご検討くださいませ。ここまでご視聴いただきありがとうございました。よければチャンネル登録や高評価いただけると幸いです。それじゃ、またねー。